リリーさん行きます。よーし。よいしょ。ドドン、こちら。ラジオネーム、ロブスターさんからいただきました。ありがとうございます。かわいいくしゃみの仕方を教えてください。あらくしゃみどうですか？かわいいな。くしゃみね。くしゃみ。くしゃみ。実際、お芝居でくしゃみとか、たまに、あるね。チビティピが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ。くしゃみ、実際演技でされたことあります？私まだお芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとね、いのりゃんと。ちょっとお手本見せていただいていいですか？声がでかい。声がでかいよ。いいですよ、お願いだよ。遠慮の声がね。ちょっと、うまくできなくてもちょっと、許全然、もう可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな。笑いの。ごめん。それは丸さんもぜひ。私も。可愛いのお願いします。笑いがこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのりこれを踏まえて、かわいいくしゃみお願いします。わかりました。かわいい。大丈夫？かわいい。最後まで。ありがとう。最後に笑いをそうだね。ない。笑いをつける。つけた方がいい。つけた方が、可愛さが際立つから、くしゅ、可愛かったなってトータルでなるみたいな。くしゅ、えへへです。魔女みたいな笑いを最後に入れてもらうと、ちょっと、くしゃみが可愛く聞こえる。なる。逆の最後。なるほど。できるからちょっと、うまくできなくてもちょっと、許してください。もう可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな。笑いの。ごめん。それは丸さんもぜひ。私も。可愛いのお願いします。笑いがこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのりこれを踏まえて、かわいいくしゃみお願いします。わかりました。私まだお芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとね、いのりゃんと。ちょっとお手本見せていただいていいですか？声がでかい。よ。いいですよ、お願いだよ。遠慮の声がね。くしゃみ。実際お芝居でくしゃみとか、たまに、あるね。チビが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ、実際演技でされたことあります？続いて、リリーさん行きます。よーし。よいしょ。ドドン、こちら。ラジオネーム、ロブスターさんからいただきました。ありがとうございます。かわいいくしゃみの仕方を教えてください。くしゃみどうですか？かわいいな。くしゃみね。言われない？くしゃみ。実際お芝居でくしゃみとか、たまに、あるね。チビが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ、実際演技でされたことあります？私まだお芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとね、いのりゃんと。ちょっとお手本見せていただいていいですか？声がでかいよ。いいですよ、お願いだよ。遠慮の声がね。できるからちょっと、うまくできなくてもちょっと、許してください。もう可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな。笑いの。ごめん。それは丸さんもぜひ。私も。可愛いのお願いします。笑いがこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのりこれを踏まえて、かわいいくしゃみお願いします。わかりました。か
かわいい。大丈夫かわいい。最後まで。ありがとう。最後に笑いをそうだね。ない笑いをつける。つけた方がいいつけた方が、可愛さが際立つから、じゃあ、可愛さってトータルでなるみたいな。復習、えへへです。魔女みたいな笑いを最後に入れてもらうと、ちょっと、くしゃみが可愛く聞こえる。なる。逆のなるほど。じゃあ、だからちょっと、うまくできなくてもちょっと、全然、もう可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。うん。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな。笑い。笑いの、ごめん。丸さんもぜひ。私も。可愛いのお願いします笑いがこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのにこれを踏まえて、可愛いくしゃみお願いします。わかりました。私まだお芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとじゃあ、ちょっとね、いのりの、ちょっとお手本見せていただいていいですか？声がでかい。声がでかい。いいですよ、お願いだよ。いやいやの遠慮の。遠慮の声がね。いいな。くしゃみ。実際お芝居でくしゃみとか、たまに、あるね。テピが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ。くしゃみ。くしゃみ。実際演技で